文ちゃん、この中あんた洗濯機の中でないの？いいとこ見つけたぞ僕。文ちゃん、ここは洗濯機の中だっく。特等席ゲットン、洗濯機ゲットン。文ちゃん、文ちゃん、なんか言ってよ文ちゃん。いい顔しとりまんな。本格的じゃんとそこに座っちゃうの？文ちゃん、おやすみなさいませ。結局はここで寝ちゃう勢いの文太くんです。洗濯機ゲットン、いい場所ゲットン。おやすみなさい。